なんか、ミコチの夢を見た。ミコチが、うちに来て、配信しようとしていた。で、ジムに通ってるって言ってて、めちゃなんか、すっごいバキバキになってたの、腹筋が。マジっつって、ライズアップ通ってるんだよ、にえんつって、へーってなって、紹介してもらって、紹介状みたいな、書いてもらって、船長も、ライズアップに行って、で、ライズアップ編に、話が突入したところで、夢は終わった。そんないい体になるんだ、みたいな。見違えたようにムキムキになった。